どうも皆さん、こんにちは、ダビです。今日はですね、皆さんもタイトルを見たように、ちょっとですね、アナウンスをしていきます。皆さん、これの準備は？これの準備。息吸って。もしかしたらね、ちょっとうるさいかもしれない。ちょっとトラックとか通ったりしてるので。それだ。で、まあですね、皆さんも気づいたと思いますけれども、最近は、普通のすごいシンプルな日常的な、Vlog を出してたんですけれども、なんていうの？そうですね、チャレンジの動画や、そういうなんかちゃんとした感じの動画をアップしていなかったんですね。その代わりに、すごいシンプルな Vlog を出してたんですね。忙しかったわけで。で、何で忙しかったのかというと、ここがアナウンスです。皆さん、いきますよ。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 皆さん、11月終わってますよね。明日、12月1日から12月25日のクリスマスの日まで、その期間、ダビのチャンネルでクリスマススペシャル2020年が行われます。イエーイ！クリスマスですよ、皆さん。意味が分かってない人たち、すみません。説明しますね。どういうことかというと、明日12月1日から25日までにクリスマスをテーマにした動画をアップしていくことです。そういうことですよ、皆さん。で、そのシリーズですね。そのシリーズを、クリスマススペシャル2020年と名付けた感じですよ。なので、スペシャルなのでね、皆さん楽しみにしておいてください。12月でもう明日ですよ。明日からもう始まりますよ。ちょこちょこね、12月の全部の動画ではないんですけれども、週に1つか2つの動画が、クリスマススペシャルのシリーズに入るって感じですね。で、それにいろんなゲストも来たりするので、皆さん楽しみにしておいてください。そういうわけで、ちょっと忙しかったんですね。はい。今日皆さん、アナウンスはまだ終わってないんですよ。まだもう一つありますよ。なんと、12月に皆さんが待っていたんでしょうか、わかりませんけれども、クリステンが帰ってきますよ、皆さん。イエーイ！クリステンがアメリカから帰ってきますよ。っていう感じのアナウンスですね、皆さん。なので、ぜひこの動画を皆さんに、世界中の人にシェアしてください。このダメのチャンネルでね、12月、すごい楽しいことが起こるので、楽しみにしてください。以上ですかね。これぐらいの動画にしといておきます。これがアナウンスでした。明日からクリスマススペシャルが行われます。行われるっていうか、行われるではないんですけれども、行われる。では皆さん、明日から楽しみにしておいてください。では、また明日お会いしましょう。バイバイ。